しかし千草殿の度胸には感服いたしました。そんな別に私は。いえいえ、オラリオ・ヒロシといえど、あの王者殿にチョコを押し付けるなど、ちぐさ殿を置いて他にも。押し付けるつもりなんて。まあまあ良いではありませんか。その調子で本命を。あっ、王家。おお、王家殿ではありませんか。ああ、そうでした。自分は用がありますので。本命チョコ、先ほどの度胸があれば大丈夫です。ご健闘、祈っています。みこと。王家、いつから、そこに？まあ、ついさっきな。本当なのか。え？王者にチョコを渡したという話だ。聞いてたの？巫女の声がでかくてな。盗み聞きするつもりはなかったんだが。はぁ、巫女のバカ。したけど、王家？あれはそういうのじゃなくて。渡したことは事実なのか？いや、別に俺がどうこう言えることじゃないんだが。だが、なんというか、その、あまりいい気がしない。自分でもよくわからないんだが。いや、おかしなことを言った。忘れてくれ。なんだか血迷っているようだ。王家。もしかして、やきもち？どうしたんだ、俺は。すまない！少し頭を冷やしてくる。王家！ん？はい、これ。チョコ。だが。あの人は、何でもないよ。以前お世話になったお礼をしたかっただけだから。そうか。それでね、このチョコ、一番美味しくできたの。だから、王家に。おう。すまん。ありがとう、王家。どうしてお前が礼を言うんだ。もらったのは、俺だろう。いいの。